毎日ポジベ。はい、ポジベ歴18年スーパーポジベティーチャー福地でございます。さあ今日のお話なんですけども、今日はですね、自分がコントロールできるところに全力を出す、コントロールできないところに関してはもうそれは割り切るというですね、お話をしたいと思います。昨日ですね、ポジティブ居酒屋、昨日もですね、新規の方もいらっしゃって、常連のお客様もいらっしゃってですね、非常に忙しい営業になったんですけども、まあその中でですね、僕がこう、お客様にね、説明をするというのがあるんです、このお店、ポジティブ居酒屋。その方はですね、今日は 30% 補給したいということで、このお店に4回目の方と、あとは新規のお客様を連れてきてくれたお客様なんですけども、でその人以外にですね、30分前に新規の方が1組ですね2名様いらっしゃって、まあ、その方に説明を終わった後にですね、ご来店された方だったので、まあ、説明がですね遅くなってしまったんですよ。でお料理も結構入ってたんで、お料理も作りながら、それと同人常連のお客様もですね、こうご来店されてですね、まあお料理をずっと作り続けていて切れないままですね、その4回目のお客様と一緒に来られた新規のお客様がですね、お会計になってしまったんですね。で本来であればね、このポジティブ居酒屋の説明をしてようやくこのお店スタートするところがですね、結局説明できずに終わってしまったんですよ。で結構こうですね、僕ももっとこういう風にすればよかった、ああいう風にすればよかったっていうね、いろいろこう反省点はあるんですけど、ただその時のベストをね尽くせたと僕は思ってるんですよ。やっぱり料理をね、ご提供しなくちゃいけなかったり、最低限乾杯ができたり、まあ、そういう部分で自分がその時にやれることはやれたんですけども、でもねそれでもそのお客様、新規の方にですね説明できなかったっていうことに対してすごくですね、後で振り返った時に、ああ反省すべきところだなと思ったんですよ。で大体の人はですねやっぱ完璧を求めていくので、そこでね自分を責めてしまうんですね。なんでこうできなかったんだ、ああできなかったんだ。でもここでですね、もし責めるんであれば、その時に自分がベストを尽くせなかったのであればですね、攻めてもいいと思うんですけども、でもその時も料理もいっぱい入って、それで全力で料理作って、それでそういう風になってしまったっていうことに対しては、その時の自分のベストをね尽くして、そして結果説明はできなかったかもしれないですけど、まあそこに関してはね、そのことに関しては自分のことはねそんな責めなくていいなと思いました。もう何でもかんでも完璧を求めてしまったら、ずっと自分を責め続けるような、そういう生き方ってものすごくね辛いですし、心がですね痛くなってしまうんですよ。なのでその時にね、自分がサボってしまった、手を抜いてしまったであればね、後で自分を責めてね、もっとこういうふうにしなくちゃいけないって思えばいいと思うんですけども、その時の自分ができる 100% を出せた、それで結果でも伴わなかったことに対しては、自分のやれるべきことをベストを尽くしたということに対してはですね、ちゃんと自分で認めて、そして自分のことをね大丈夫と、その時のベストを尽くしたと。ただ次同じようなことがあった場合は、行為にしなくちゃいけないっていうのは、しっかりとこれから修正かけていこう、そういうふうに思う、考えることというのはですね、僕はすごくポジティブなことなんじゃないかなと思います。人はねやっぱりこう自分に対してね、もっとこういうにすればよかった、ああいうふうにすればよかったって責めがちなんですけども、そうしてしまうとね、心がですねどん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 こう痛くなってしまって、どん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 ね自分が追い込むことによって、ネガティブに変わっていってしまうと思うんで、ぜひともね自分がベストを尽くせているのであれば、それはポジティブに考えて、次のね課題が見つかったと思って、気持ちを、ね、新たに頑張っていってほしいなと思いますし、僕はそういう風に考えて物事をですねやっていこうと思うんで、今日もですね予約も入ってますんで、今日も全力で頑張っていきたいと思います。ということで以上、毎日ポジティブ、ご視聴ありがとうございました。